動画をご視聴いただきありがとうございます。文テタレントフィールファルトの森井奈緒です。そしてタミヤンこと中尾真美です。マッスルですめっちゃ食い気味今日はね食い気味でマッスル君紹介していただきましたけど、はい、はい、あの文テ TV ということでね、はい、中編ということなんですけど、実は今日ね時系列的には私のチャンネルを一番最初に撮ってるんですよ。種明かしも言っちゃいます、ね、はい、はい、というのもですね、今日もまたあのよくやるような、はい、よくやるようなじゃないけど企画をやっていきたいと思います。じゃあもう企画発表しますよ。はい、全問正解しないと罰ゲームトランペットクイズ、イエーイはい、全問正解、はい、全問正解しないと容赦なく罰ゲームです今日はあのマッスル君とマミヤンにね、あのいつものようにいろんなチャレンジして、はい、時期にそう、ね、いろんなチャレンジをね今までもしてもらいましたけど、失敗できないんだね。失敗できないです。だから今日一応問題は5問出そうと思ってるんですけど、うん、あの勝ち負けとか関係ないんですよ。もう全問正解のみ OK ということで、自分との戦いって感じでね、はい、自分との戦いでやっていただきたいと思います。というのもですね、なんで全問正解にこだわるかというと、うん、今日の問題は全部文テタレントフィールファルト私たちに関する問題なので、だから基本的には答えられて当たり前となるほどいうことです、はい、でマニアックなやつきそうだな、うん、そうですね。で視聴者さんとしては、まあ、文テのことね、あの3人でやってるやつやろうぐらいの認識ではねいる人はたくさんいると思うんですけど、はい、詳しく知らない人もいると思うので、まあ、この機会ね私たちのことを知っていただけたらなということでこの企画を考えました。はい、はい、なので、まあ、2人はね全問正解して、うん、当たり前ということで当たり前、はい、やっていきたいと思います。承知しました。はい、基本的にはあの文テタレントフィールファルト今までね4曲 MV を出してるんですけれども、まあ、その MV からの問題が、うん、まあ、基準ですね、はいはいはい、あともう一つね、あの文テに関する問題も出したいと思いますのでたった5問しかありませんのでなんか道すぎてちょっと怖いね、はい、はい、そんなに難しくはありません。分かんなかったらどうしよう。はい、で分かんなかった罰ゲームということで、まずじゃあ罰ゲームね発表しますよ。はい、罰ゲーム、はい、あの一番最初にやった理由はね、罰ゲームの影響をね、あなたたちのチャンネルにも及ぼしてやろうということでいらん影響だからね、はい、最初なんですね。そうだから最初なんです。はい、はいはい、語尾に変な語尾をつけてもらって喋ってもらうと、で私はもうね2人にどんな語尾で喋ってもらうかを決めてきました。お、はい、あのマッスル君はなんとか出すするってダッスル、ダッスルね、マッスルだけにね、なんとかダッスルって、なんとかダッスル、なんとかダッスルです。でマミヤンはなんとかディアンスっていうなんかゴエモみたいななんかおったよなそんなやつ、なんかおった、なんとかディアンスっていう、なんとかディアンス、なんとかディアンスをしてもらって、はい、まあ、それはこの動画で、まあ、罰ゲームになった方まだならないかもしれないですけど、うん、にもこの動画でもやってもらうんですけど、うん、プラス各チャンネルのオープニングトークをその喋り方でやっていただこうということで私のチャンネル最初に撮ってるんですよ。なるほど、はい、なるほどね。なのでじゃあ先に僕のを見た人はもし、ま、これで間違ってたらね、うん、この時系列的にはね、うん、こいつ何言ってんだみたいな感じで思ってるかもしれない、ね、急にキャラ変えてきた、はい、急にね何や出するってみたいな ね、 そうですね別にオープニングだけじゃなくてレッスンもそれでやっていただいて大丈夫ですよ、はい、という感じで今日はやっていきたいと思いますので、はいはいはい、じゃあもう早速問題出していきたいと思います。はい、じゃあ企画レッツゴー。さあそれでは早速問題開始したいと思います。はい、怖心の準備は OK でしょうか大丈夫です。はい、です2人にはね、あの回答用のノートをお渡しいたしました。はい、はいはい、ここに書いてもらって、はい、あの答えを書いてせーので出していただくという、はい、方式でいきたいと思います。はい、はい、じゃあ早速第1問いきたいと思います。はい、第1問、私たちのグループ名文テタレントフィールファルトはドイツ語ですが日本語に訳して説明してください。あー、それかもちろん答えられますよね。何だっけ、頑張って思い出しましょう。ちょっと待って、これやばい。グループ名やで、グループ名やで。あ、漢字、あの、わからなかったらひらがなでもいいです。うざやー。何やったっけ。うざやー。あの、じゃあヒントをね、ヒントもありでいきたいと思うんですけど、はいはい、あの、私たちの性質を考えていただくとわかるんじゃないかなと思います。多分この時はそうなんだ。そう、そういう話し合いのもとに考えた名前なんでね、あの、私たちって いろんなことやってますしね。うん、そうですね。はい。
で一番最初のブンテ TV でこれはお話をしてるんです。覚えてますか？話をしたの覚えてます。そうそう、なんだっけ。なんだっけって。うそやじゃあちょっと大ヒントいきたいと思います。ちょっと1問目からね、間違えるのかわいそうかなって思うので、心優しい森さんは大ヒントを出したいと思います。英語でこれを言うとですね、はい、カラフルタレントダイバーシティ。わかった、まあ、そんな英語ありませんけど直訳するとそんな感じですね。そうや、言ってた、思い出した。思い出しました。違うかあのひらがなでもいいよ。もう完全ひらがな。思い出しました。漢字間違ったら間違いの？漢字間違ったら間違いやばい。だからひらがなで書いてもいいですよ。じゃあそれでは答えを発表していただきましょう、はい、じゃあせーのでいきますよ、はい、せーの、じゃんじゃん。なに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 、引き裂き豊かなタレントたち。あ、才能だ。多様性、よく覚えてるな。色彩豊かな才能、多様性、はい、どっちが、ね、これもまだ正解かもしれんからな。じゃあ正解発表したいと思います。はい、正解は色彩豊かな才能の多様性ということで、マミアン正解。こら、忘れてた。こらやった、危ねえ。まあ正直私大大ヒント出しました。大大ヒントやった。こんなに悩まれると思ってへんかったけど。いや私は最初が分からなかったんだ。そう、そこは分かった自分。そうで、マッスルが、まあ、一番最初のね、本当に初めてブンテ TV を発表した時にプレゼント企画やったんですよ。言ってましたね、うん、で一人ずつキーワードを言うので、マッスルが一番最初ブンテの、うん、で色彩豊かなんて言ってたけど、これが一番長かったよね、うん、でなんかそれが何て言ってたか、うん、なんか形容詞ということしか覚えてなくて、うん、なったっけみたいな感じで出てこず、で、まあ、タレントはね芸能人とかのあれなんで才能っていうのはまあすぐ分かって、うん、で多様性は私の担当だったんで多様性はすぐ分かってたんですよ。で何だっけみたいな、でもカラフルって言ってくれたから、あーって思ってやったみたいな。もしここが分からんくて、ダイバー何やったっけ、ダイバーシティ、あ、そう、それやったら多分分かってないかもしれない。英語でダイバーシティは分からん。そう、多様性は自分が言ったから、タレントたちということで、マッスルくん罰ゲーム。うわー、ダッスルね、ダッスル、ダッスル、もう今から言っといてもいいよ、ダッスル、ダッスル。まあ私もギリギリやったけどね。まだ分かんないですからね。なのでね、まだ後でね、ダッスルはむずー。いや、改めて覚えとかないと。改めてね、その改めて、ブンテタレントフィルファルドの名前は、色彩豊かな才能の多様性ということで、はい、ブンテタレントフィルファルド、略してブンテでございますので、皆さんぜひ覚えてください。本人たちがうる覚え。これどう思う、これどう思う、私文句言っていいと思うね、これどう思う。まあでも、もしかしたらこれが一番難しい可能性もありますからね。はい、ですね。じゃあ第2問、はい、2問目からはね、曲に関する問題でございます、はい、はい、それでは第2問、デビューシングルアイネブンテベルトの中盤に出てくるソロパートは私森が担当しておりますが、今からそのソロパートを一箇所変えて演奏するので、どこが変わったかお答えください。あ、はい、はい、ね、自分のパートじゃないからね、これはどうかなと思うんですけど、でちなみにこの、 あのソロパート16小節あるんですよ、はい、なので何小節目のどのあたりがどう変わってたかみたいな。何小節目ね、はい、数えたかな、あの数えたかな、まあ、であの後で思い出して数えてもいいですからね、はい、はい、でもあの確実に違和感は感じると思うので、はい、はい、じゃあやりましょう。なんて感じはしたけど、一箇所
聞いてくれてる人は余裕でわかるんちゃうかな、うん、いやと思いません、うん、だから出してる違和感しかない、うん、じゃあ答えを発表していただきましょう。答えどうぞ。じゃーん、嘘9小節目の2拍目頭、10小節目の1の頭が低い、どっちが正解でしょうか。じゃあ行きたいと思います。正解発表しますよ。なんかそんなさ、2人さ、ソロって不安な顔せんなでくれる。正解は、はい、9小節目の2拍目の正の音がベになってる、まあ、だからこれ正解です。嘘、9小節、そうだから9小節目と2拍目の音が全然違うし、はい、拍が取れなかった、はい、だからそうなんですよ、これね、だから実際はなんですよ。ああ、そうですね。本当は同じことするのが、ああ、2回目しか向いてるんですよね。だから1回目が低くしてたから、そう、だからまあこれ正解です、はい、これはね、数え間違いです。逆にあれちゃうんです、不正解5問みたいな。やらせじゃないですからね。まっすーはじゃあここで追加ルールを発表したいと思います。今作りました。まっすーはもし全問不正解だったらダッスルでレッスンをしていただきます。ダッスルレッスンね。ダッスルレッスン、ずっとダッスルレッスンしていただきます。ダッスルレッスン、わかりづらい。すげえ伸びるかもしれないですよ。ダッスルレッスンを回避するために頑張ってください。むずいな。でマミヤはね、引き続き全問正解して頑張ってください。頑張ります。なんなん、取れ高気にしてくれてんの。まだ第2問やねんけど。YouTuber ですからね。じゃあ第3問いきたいと思います。はい、第3問、セカンドシングルサマリーは私たち3人以外に音源制作に関わってる方が5名います。その中の誰でもいいので2名フルネームでお答えください。フルネーム、フルネームでお答えください。まあ、漢字はよしとしましょう。漢字はちょっとさすがにわからんな。うん、この音源に関わってる方が5名います。あの、演奏してる方ですね。これね、なんでそんなにいるかっていうと、サマリーだけね、生のバンドの音源を使ってるからなんですよ。楽器を演奏したそれぞれの奏者さんがいるんですよね。アレンジャーも含むんですね。そうですね、アレンジャー。まあ、アレンジャーも演奏してますけどね。あ、大ヒント言っちゃった。大ヒント言っちゃった。ダメですか。下の名前がわかんない。今までだけでも書いといたら、名前知らんってことはないでしょ。めっちゃ怒られてるやん。それでは、はい、答えを発表していただきます。答えはどうぞ。じゃんじゃんじゃん、荒井雄一さんと鳥井由美さんですね。で、こっちが鳥井由美さん、荒井さん、雄一さんか、そう、荒井さん。はい、じゃ あの正解を発表したいと思います。はい、正解は鳥井由美さんね、あの、はい、ピアノとかアレンジとかやってくださった方ですね。あと荒井雄一さんね、荒井雄一さんは、まあ、ミックスを担当してくださってます、はい、でその他にあの水島いくつきさんっていう人があのギターを弾いてくれてて、はい、あとコッスン、コッスンさんね、はい、コッスンさんがベース、はい、で、はい、東さんがドラム、はい、演奏しておりますので、はいはい、皆さんね、あのバンドのメンバーにもご注目くださいということで、もしかしたらライブには来ていただくことがあるかもしれませんので、よろしくお願いします。はい、お願いいたします。いい問題でしょ。精神的に来るやつだね。そう、当たればいい問題です。この間違い方はそんなに悪くないと思います。はい、あのこれはさすがにね、さすがにこのメンバーのことはね、いつも関わってますからね。うん、まあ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 、まあ、めっちゃフォローするやん私。いいグループですね。嘘やん、マッスル頑張って。次、4問目いきたいと思います。さあ来た、はい、あと2問か。いきますよ、第4問、サードシングルサウンドオブライフは人生の苦悩や葛藤をテーマにしたブンテタレントフィールファルト唯一のバラードですが、もともと私が誰をイメージして書いた曲でしょう。簡単ね、だからいけんちゃうって言って。でもこれはきっと2人ともすぐ答えられるはず。もうこれ言うだよ。これサービス問題ですよね。はい、はい、じゃあ答え発表していただきましょう。はい、答えはこちら、どうぞ。はい、私マミヤン。じゃあ答えを発表したいと思います。答えは高尾マミさんということで、マミヤンのことですね。合ってます。合ってます。あ、正解。よかったね。ダッスルレッスン回避した。いや、回避した。じゃあ罰ゲームを決定します。罰ゲームね、答えですよ、ダッスルね。ということでね、はい、最後は一番答えやすいのではなかろうかと思っておりますので、はい、第5問いきたいと思います。はい、じゃあ最終問題第5問、
フォースシングル「ヤマト・イン・ア・グルーヴ」はトランペットで和洋折衷を表現した曲ですが、2種類の調で構成されています。何調と何調でしょう。これはね、考えればきっとわかるはずなんです。答え方は日本語でもいいし、ドイツ語でもいいし、あと英語でもいいです。なんかこうやってクイズにされるとすごく不安になるじゃあいきたいと思います。じゃあ答えを発表していただきましょう。じゃあ答えどうぞ。じゃん、ベーモール、ベードア、Bフラットモール、Bフラットドア。 OK、 まあなんか英語で答えたってことですね。混ざってんな、なんか。まあそうかあ、そうかそうかそうか、これはよしにしますよ。ほんまちょっとあかんけどな、はい、はい、じゃあということで、はい、はい、じゃあ答え発表いたします。答えは、はい、ベーモールとベードア、はい、ヘンロー短調とヘンロー長調でございます。英語だと、まあね、Bフラットメジャーとミフラットマイナーね、はい、はい、でございます。正解、2人とも正解。まあ、これはね、いいですよねどっちも不安なくない？なんなん、ダッスル、めっちゃ疲れてるいや疲れた。はい、ということで、はい、じゃあ結果発表。はい、マミアン全問正解。素晴らしい、素晴らしい、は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 い、ありましたそしてマッスルくん2問正解3問間違ったので全問正解じゃないからダッスルで、ダッスル、はい、喋っていただきたいと思いますし、あとこの後ね、ダッスル、ダッスルくん、ダッスル、ダッスルくんの、ね、あのダッスルオープニングを、はい、はい、喋っていただきたいので、はい、なんで文帝 TV 放送される時はね、はい、なんで、ね、ダッスルって言ってんねやろってね、あの視聴者さんは思うと思いますけど、はい、これで皆さん分かっていただいたと思いますけど、はい、ご視聴いただいてね、さっきのね、はい、ご視聴いただきまして、はい、ダッスルっていうダッスルことになったのはこの動画が原因ということです。こういうことでした、こういうことでした謎は解決できたね。なんかすいません、いいでしょ。じゃあ最後に罰ゲームをやっていただこうということでですね、うん、あとでオープニングもやりますけど、うん、この動画でも、うん、じゃあ今日の感想をあのダッスルで言っていただきましょうか。皆さんダッスルそうですね、ダッスルそうダッスルね、そうダッスルね細かいな、細かいやっぱりね、難しいダッスルな、難しいなこれ。でも大事ダッスルね今1年半もね、経ちました、ダッスル、うん、そうですね、そうダッスルね、まあ、こういう機会をね、経て皆さんに少しでも運転タレントフィールファルトを知っていただけたら嬉しい、ダッスル素晴らしいさて、皆さんいかがでしたでしょうか。この動画が面白かったよっていう人は高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたしま す。お願いします。あとね、3人のチャンネルも登録してください。よろしくお願いいたしま す。じゃあ、あのお二人に感想聞きましょうか。今はダッスルじゃなくても大丈夫よ。はい、はい、どうぞ。はい、なんかね、改めてこういう風にこう聞かれた時にこうパッと出てこないね。これは都市なんでしょうか、うん、何だっけ、普段こう何かぼーっと考えてる時にそういうことがあっても、うん、まあこうだよね、そうだよねみたいな、いかに毎日何も考えずに過ごしてるかが分かりましたなのでこれからね、気を引き締めて、うん、はい、いつでも文帝のことを聞かれたら答えられるようにしたいと思います、うん、はい、そうですね、まあ、僕も年なのかなって最近思いますけどあんたが一番わかんだよ一応ね、最年少ですからね。5つも違いますから。いや、そんな違うか。私とでも4つ違う。大学かぶったやねんで。そうか、入れ替わりですもんね。いやでも本当にマミアンが言ってた通りでね、うん、やっぱりこうふとせず瞬間でこうやっぱ流れていくからね、やっぱりこうなんだろうな、まあ、普段こうお仕事でねやってるとやっぱりいろんな音楽にばね、携わることは多いですけれどもね、うん、やっぱり改めてこう一個一個ちゃんとね、まあ、人の名前覚えてなかったらちょっとまたかなりすいませんでしたあるんですけれどもまあそのなんつったらいいのかな、やっぱり一個一個ちゃんとね、はい、インプットして、はい、はい、まあ、なんかすごいケアレスミスなのも自分ありましたけどね、小説とかね、そういうのもありましたけど、ね、まあ、これを機にね、より、まあ、皆さんに文帝をより知っていただくきっかけになったら嬉しいなと、うん、思いました、うん、はい、なんとなくいつもより暗いないや、すげえ神経使った、なんだこの変な緊張感、今までで一番緊張した、一発撮りの方がまだ緊張しないもんねよかった、
た皆さんね、マッスルより答えられたようでしたらコメントお願いします。ぜひ書いてください。はい、じゃあそれではね、あの、はい、次の動画撮影するのでね、はい、この動画はこの辺りで、はい、終わりにしましょう。はい、はい、ということでまた次の動画でお会いしましょう。モリーノとナミアンとダッスルでした。あ、間違えた、マッスルでした。じゃあ皆さんまたね、バイバーイ。バイバーイ。ダッスル。皆さん、あの2人の楽しいオープニングが見られるかもしれないです、はい、1問目にして。ちょっと30分ぐらいもらっていいですか。うそやん。直感で多分これだった気がする。うそやん。私これ全然簡単やと思ったから、1問目にしたのに。いきなり来ましたね。うそやん。あれっつって、なんかね、ど忘れして、そうそうそう、それそれそれ